はいどうも、ごっつチャンネル GT ワークです。私よくポータブル電源使ったり作ったりで測定したりいろいろやってるんですけども、その一環としてポータブル電源を充電するソーラーパネルですね、これの性能もいろいろ測定して比較したりしてます。というわけで今回も新たなソーラーパネルが送られてきましたので、こちら測定してみたいと思います。で、今回測定するソーラーパネルや測定に使用している機器なんかは下の概要欄に詳細載せておきますので、気になる方いらっしゃいましたら見てみてください。いや、梅雨でずっとソーラーの実験できなかったんですけど、やっと晴れる日が出てきましたね。はい、で今回測定してみるソーラーパネルなんですけども、パワーネスっていう会社のソーラー XS120 っていう機種ですね。ピークパワーは 120W、 定格電圧は 18V ってなってますね。ともあれ、まずは中身開けてみますかね。はい、中身出すとこんな感じで、余計な配線とかコネクターとか入ってないですね。で、唯一の付属品がこれ、取扱説明書ですね。で、これ中もですね、すべて日本語で書かれているので迷うことないですね。まあソーラーパネル、そんな使い方難しいもんでもないですけどね。じゃあちょっと中を広げてみますかね。はい、広げるとこんな感じで4枚折りになってますね。形的には正方形が4枚並んでる感じですね。で、パネルの表面なんですけど、はい、こんな感じでボコボコしててですね、ちょっとツヤ消しっぽくなっててかっこいいですね。最近このデコボコしたデザインよく見かけるけど、流行ってんのかな。で、折りたたむときは広げるときの反対で普通にパタパタ畳んでいけば OK ですね。で、どうやってロックするのかなと思ったら、実はここにマグネットが入っててですね、近づけるとこんな感じに、はい、パチンとくっついてくれます。意外にベルトとかこう締めるのめんどくさいんで、こう勝手にくっついてくれると非常に楽ちんですね。で、裏側はこんな感じになっていて、3箇所足がついてますかね。で、配線はですね、この1枚目の裏のポケットの中に入っています。はい、開けるとこんな感じになっていてですね、この上の四角いやつがコントローラーですかね。で、そこからですね、すでに配線が生えていて、はい、タイプ C の配線が1本と DC の線が2本出てますね。で、これ面白いのがですね、ここにマジックテープがあって何使うのかなと思ったら、このぐちゃぐちゃの配線をですね、まとめてこうやってマジックテープで留めると、はい、これでですね、遊ばなくなるっていう、なんか細かいとこまでいろいろ考えられた構造になってますね。チャックの部分もですね、閉めると縫い目が見えなくなるような形になってて、これなんか水とかホコリとか入りにくそうで良さそうな感じですね。で、パネルの裏についているこの自立するためのスタンドなんですけど、これ開いてみるとですね、中なんかちょっと面白い構造になっていて、まあ、開きすぎないために紐がついてるんですけども、これ何もないとですね、ベローンって外に垂れてきちゃうんですけど、これゴムバンドで引っ張る構造になっていて、綺麗に収納されるようになってますね。うん、全体的に細かいところまでしっかり作り込まれてるイメージですね。じゃあ早速発電実験やってみますかね。で、空なんですけど、やっと雨が上がってですね、晴れ間が出ましたね。じゃあ早速ソーラーパネル設置するんですけども、我が家の一番日当たりのいい屋上ですね、ここの手すりのところにですね、いい感じにぶら下げていきたいと思います。はい、なんとなくソーラーパネルがつきましたね。ただちょっとこれだけだとですね、実験やりにくいんで、ちょっとテーブルもですね、組み立てて横に置いておきたいと思います。このテーブル簡単に組み立つんで非常に便利なんですよね。はい、設置完了するとこんな感じですね。うん、これちょっと角度立ちすぎてるんで、ちょっと後でもう少し寝せときましたね。はい、光当たる部分はこんな感じですね。は
はい、じゃあ実験の前にまず電圧ちょっと測ってみますかね。でこれですね、コントローラーのとこ覗くとですね、実は液晶表示があって、ここにですね何ボルトどこに出してるっていうのが出てるんですね。これ一目で分かって便利ですね。で今 DC のとこ見ると 24.1 ボルト出力されてるってことになってるんですけども、本当かどうかテスターに当ててみたいと思います。はい、よいしょ、うん、23.9 ボルト、まあおよそ24ボルトぐらい出てるって感じになってますね。はい、次はソーラーパネルから直接 USB で充電してみたいと思います。まずは最初からコードが生えている USB Type C ですね。これをスマホに接続して、はい、はい、超わかりにくいですけど充電できてますね。次は普通の USB 端子もあるので、ここから電源取って充電してみたいと思います。で充電するのはこれ、タブレットですね。ここの充電端子に挿すと、あ、つきましたね。はい、これで充電できてる感じですね。ちなみに充電するやつつなぐとですね、本体の液晶にこうやって今何ボルトで何アンペア出してるよっていうのがきちんと表示されるようになってます。はい、じゃあ次はいよいよポータブル電源の充電やってみたいと思います。で使うのはこれ、ちょっと前に自作したリン酸鉄リチウムイオンバッテリーを使ったポータブル電源ですね。はい、こいつの背面に充電コレクターつけてありますので、ここにケーブルをつなぎます。で使うチャージコントローラーはこれ、 EPEVER っていう会社の MPPT 方式の高効率のチャージコントローラーですね。でこいつ据え置きの設備みたいな構造してますので、ちょっと無理やりですね配線取り出して接続します。はい、というわけでソーラーパネル裏から出てきた線がチャージコントローラーの方に伸びていって、はい、ちょっとワニ口で掴んでますけど、ここでつながってチャージコントローラーからバッテリーの裏に充電が入ってます。じゃあいよいよ測定していくんですけども、一緒にですね照度計も置いて、まあ、どのくらいの光が入っているのかっていうのも一緒に測定していきたいと思います。じゃあこれからスタートするんですけど、今の発電量何ワットかと言いますと、はい、左の下から2番目ちょうど100ワット充電してますね。うん、角度とか適当につけてますけど意外に発電しますね。はい、じゃあこのままですね時間を置いて見ていきたいと思います。はい、というわけでいい感じに夜も更けて太陽なくなりましたね。で最終的に何ワット時充電できたのかと言いますと、はい、左下383ワット時充電できたってことになってますね。うん、結構充電できてるような気がしますけど、この結果だけじゃよくわからないので、ちょっと後でですねデータ整理してみたいと思います。はい、で実験結果をグラフにまとめるとこんな感じですね。左の縦軸に瞬間発電量、この青いラインですね。で右の縦軸に累積発電量、このオレンジのラインですね。で結局半日でどのくらい発電したかと言いますと、はい、382ワット時充電できているということになってますね。じゃあこれ今回半日だったので1日だったらどうなるかと言いますと、はい、こんな感じですね。で今回ですね12時半からちょっと実験開始したので、ちょっと30分分足してます。でそうなると最終的に何ワット時になるかと言いますと、はい、半日で432ワット時充電できるってことになりますね。じゃあこれをですね丸1日充電するとどうなるかと言いますと、はい、単純に掛けにしてですね864ワット時1日だと発電できるってことになりますね。で今回ですね12時ぐらいの最高の値が100ワットぐらいで、これ実際ですね使用としては120ワットなので、でこの使用の120ワットまでマックス出した場合だとどうなるかと言いますと、はい、1037ワット時ということでですね1日で1キロワット時ぐらい充電する能力があるっていうことが分かりましたね。
で次に発電量と照度の関係なんですけども、はい、このブルーのラインがですねその時の瞬間の発電量ワットで、この灰色のラインがですねその時の照度ですね。でおよそですね発電量とも照度同じような感じで動いていってるっていうのが分かりますね。じゃあこのパレニオ性能どのくらいなのっていうとこなんですけども、はい、100ルクスあたりの明るさの発電量っていうのをグラフにしています。でこれまあどういう計算したかと言いますと、まあ、その時の発電量ですね、発電量照度で割ったっていうものなんですけども、はい、でその結果を見るとですねこんな感じにだいたいですね 0.2 ぐらいの能力があるのかなっていうのが分かります。過去の動画でもいろんなソーラーパネルのこの値出してますので、気になる方いらっしゃいましたら比べてみてください。今回ソーラーパネルの角度を適当に設置しているのと、あとソーラーパネル熱くなるとですね発電効率下がってくるので、春とか秋とかだともっと発電能力アップするのかもしれないですね。まあ、今後はパネルの温度も測ってちょっと温度で補正かけたりとかしてみますかね。はい、これからもですねこの続きとか他にもいろいろ面白いもの作っていこうと思いますので、もしよかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。あといいねボタン、これだけがね動画を作る上で唯一の心の支えになりますので、ぜひよろしくお願いします。あとインスタツイッターもやってますので、もしよかったらそちらの方も覗いてみてください。それではごっつチャンネル GT ワークでした。